ここへは一人で来たのですか？それともジュリアン爵と？と閣下、ダンデリオンをお探しで。ええ、いえ、違います。もう探していますよ。ただし彼への死刑判決は正しかったのに、後になって取り消したことを深く後悔していると伝えるためです。もし時間が戻せたら、彼は今頃塔の牢獄で朽ち果てて、いいえ、車咲きにして溺れさせて八つ咲きにしていたところです。ああ、紹介します。その刑の執行をすべて任せることができるダミエン・デラトゥール、私の護衛隊長です。閣下、ウィッチャー。どうも。残念な知らせがある。川岸で見つかった犠牲者を運んでいた衛兵たちが。そのことは聞いている。コルボビアンコの地下室に現れた敵が例の怪物なのか？いや、吸血鬼の一種ブルクサだった。例の怪物ではないが、何か関係はありそうだ。なぜわかるのだ？川岸とコルボビアンコの両方で証拠を集めて緻密な分析をした結果だ。これまでの我々の捜査がずさんだったとでも言いたいのか？そのようなことゲラルトは言っていませんよ。彼の話をきちんと聞きなさい。例の怪物が最後に襲った犠牲者の死体から手がかりを得た。それを詳しく調べてみたい。今必要なのは静かな場所だ。錬金術師か魔術師の助けがあればなおいい。それからこれまでの犠牲者について教えてほしい。デラトゥール殿に聞けばいいんだな。まずダミエンと呼んでくれ。次にこれだけは言っておく。俺はお前の召喚には反対だった。お前は行く先々で災難を巻き起こしているらしいな。我が国はもう十分すぎるほど問題を抱えている。それでもよそ者の力を借りず自力で怪物を倒す力ぐらいはある。ダミエン、ウィッチャーへの依頼は随分前に合意したはずですよ。でもちょうどいい。ゲラルトへの報酬のことを話しておきましょう。あの伝説は本当なの？ウィッチャーは家にあるけど依頼者がまだ知らないものを要求するという伝説は。少し違いますか？偶然の原則、稀にそのような要求もしますが、通常は金銭で結構です。それは残念。原則というからには神聖な掟なのかと。ですが宮殿で出会う未知のものなんて、待たされて不機嫌そうな請願者か新しいドレスの生地見本ぐらいのものでしょう。どちらにせよあなたには不向きですね。私が偶然出会うものなんてあなたには価値がないでしょう。それではあなたへの報酬はコルボビアンコのブドウ農園と金銭としましょう。まさかそれでは不足とは言わないでしょうね。ブドウ園の所有権は今すぐあなたに移ります。依頼の間寝泊まりする場所が必要でしょうからね。ただしお金は怪物を倒した後に支払います。恐縮です閣下。しかしコルボビアンコは臨時の死体安置所になっているのでは？本当ですか？どうやら進化がまたヘマをしたようですね。ちょっと目を離したらすぐこれなんだから。ですがウィッチャーが死体安置所を気にすることなどないでしょう。それにワインに箔をつけて評判を上げるには血の臭い伝説が一番ですよ。感謝します閣下。もちろん受けたまわりましょう。しかし申し上げた通り情報が必要です。事件の始まりは？最初の犠牲者は誰だ？最初の標的はクレスピだ。かつてトーナメントで何度も優勝し名を挙げた。年老いた後は剣を置きワインの製造を始めた。クレスピはワイン業者からの評判がよくありませんでした。商売のやり方は非常で、他人を騙して出し抜くことばかり考えていたとか。宮廷行事への参加を免除してほしいと頼まれましたが却下しました。一度誓いを立てた騎士は死ぬまで騎士であり続けるほかないのです。どんな死に方を？発見された場所はかなり奇妙な状況だった。彼は宴会に参加していたのだが、参加者の一人がふと彼がいないことに気づいた。その1時間後に衛兵隊が彼の死体を発見した。四つん這いの格好で
罪人を晒すための台にもたれかかり、首からは彼の剣がぶら下げられていた。死因となった傷は鍵爪でつけられていた。恐ろしい力で切り裂かれたようだった。即死なのに膝をついていたとなると、誰かがその体勢にしたわけか。そのようだな。二人目の犠牲者について知りたい。町のあちこちには日没後は誰も近寄りたがらない暗い死角がある。ラーモン・デュリャクの遺体が発見されたのはそんな場所だ。最初の殺人事件の後、町は恐怖に包まれた。人々は用心深くなり、危険な場所に近寄らなくなった。だから二人目の犠牲者を発見し通報したのは、その状況を憂う者たち、スリたちだった。犯罪者もその怪物を恐れていると。ラーモンがその悪党どもに殺された可能性は残っていないのか。俺を素人扱いするのか。ラーモン・デュリャクは鍵爪で殺されていた。傷は深く鋭い傷口だった。彼の遺体は溝の中で見つかりました。寝巻きの姿で、頭の下には枕、剣の代わりに棒付きの安価という格好で、父の代には公爵の助言役を務めたあのラーモン・デュラクが、10年足らずの後にそんな姿で。何者かが彼をわざわざ道化のように見せた。目的は復讐だろうか。その可能性は大いにある。デュラクは裏社会の連中と密かに取引をしていたようだ。だがその悪事の証拠は最後まで誰もつかめなかった。最初の二人の犠牲者はどちらも栄光の人生を歩んだ騎士か。それは三人目も同じだ。ドラクロワは断るごとに、現代の騎士には新たな試練が課せられていると語り、資本こそが六つ目の美徳だと主張していた。貿易で莫大な財を成したのです。パルメリーなどは彼のことを主戦ドラクロワと呼んでいました。喉に小銭入れが詰め込まれていた。中身は帝国の各属州で鋳造されたあらゆる年代のフロレンス通貨だ。ドラクロワは金が好きだったが、貨幣収集家ではなかった。犠牲者には共通点が多い。死体は一様に奇妙な場所で異様な状態で発見されている。どうやら犯人の正体が何者であれ、何か伝えたいことがあって故意にそうしているようだ。彼らは皆気高い騎士でした。あのような侮辱は言語道断、決して許せません。ツサンの誉れ高き騎士たちに何ということを。お話通りなら美徳に忠実な犠牲者は一人もいない。例の怪物がそれを伝えようとしているとお考えになったことは。犠牲者は皆騎士の5つの美徳に誓いを立てた騎士たちです。仮にそうだったとして、ツサンの騎士が誓いを立てる美徳とは具体的にどんなものです。高潔さ、知恵、寛大さ、勇敢さ、そして慈悲深さです。5つの美徳、なぜそれが騎士道に重要なのです。おかしなことを。お許しください。他国の伝統の理解には時間が必要なのです。構いません。伝説によれば、私たちが追い求める美徳は湖の女神から授けられたとされていますが、実際にどのようにして定められたのかを知る者はいません。ツサンでは庶民は純真で従順であればよいとされています。しかし騎士には多くのものが求められます。彼らは戦士であり、挺身であり、漁師であり、下僕でもあるのです。そこで明確な道徳規範が必要になります。爵位を授かる儀式で、騎士は必ず自らの高潔さ、知恵、寛大さ、勇敢さ、慈悲深さを証明することを誓うのです。犠牲者が皆屈辱的な殺され方をしているのは、彼らの美徳の欠如を浮き彫りにする演出かもしれません。怪物は騎士道の崩壊を暗示し糾弾しているのか。晒し台は高潔さを奪い、バカな格好は知恵のなさを表し、喉に詰まった小銭は寛大さを失った主戦度の象徴か。理屈は合うが確証は持てんな。町の人々がまことしやかに噂している以上、この説も無視できん。この推理が正しいと仮定して、連続殺人鬼が次に狙うのは4つ目の美徳、つまり勇敢さに欠けるものだ。犠牲者はおそらくまた年配の騎士だろう。そうね。今騎士たちは皆トーナメント会場か宮殿の庭園にいます。毎年恒例のウサギ狩りが間もなく庭園で開催されますから、その行事のことはご存知かしら。ミルトンに聞きました。ウサギの格好をして跳ね回るのが楽しみだとか理解しかねますが。いえ、待ってください。年配の騎士、
ウサギといえば臆病さの代名詞のような動物だ。そんなに単純なこと？ミルトンとペイラック・ペイランが次の犠牲者だと？ミルトンはドラクロワの友人でもあった。川岸でそう聞きました。ダミエン、気づきませんか？ミルトン、クレスピ、ドラクロワ、デュラクはかつて同じ隊に属していたわ。何年も前だけど、もしかしたら。同じ隊に？彼らは固い絆で結ばれていました。そこを父に見込まれ信頼を得たのです。父は難しい問題に直面すると彼らに相談していました。後に彼らは別々の道を行くことになりました。偶然とは思えない。怪物もそれを知っているのでしょう。これは手がかりです。すぐにミルトンを探しましょう。急を要します。それが簡単にはいかないの。庭園での余興は間もなく始まるわ。彼がノウサギに扮してどこかに隠れ、それをホロ酔いの貞神たちが探し回るという趣向なの。ノウサギの隠れ場所は絶対に漏らしてはならない秘密なのです。中止しましょう。すぐにご命令を。まずは冷静になりましょう。ダミエン、庭園を捜索するように命令を出して。速やかに、ただし内密に。出席者がパニックに陥れば混乱に乗じて怪物が動きやすくなるだけです。ついてきなさい、ウィッチャー。騎士一人より庭園を優先させます。この私の宮殿内での殺人など決して許しはしませんからね。馬を持ってきなさい。カッコ、こちらへ。何をする？一体誰だ？公爵閣下。これをお願い。ちょっと絹のドレスを触らないで。返しなさい。乗馬がお得に言おうとさ。そこです。その角を曲がれば。急ぎましょう。漁協の会場まで行かなくても、参加者はユニコーンの角、銀の魚、それから不死鳥の卵を探すルールです。そうすればノウサギ、つまりミルトンの隠れ場所が推理できる。先にそれを探さねばならない。そうですが、今は時間がありません。多少はルールから外れる必要があるでしょう。こっちを通りましょう。ウサギ狩りの会場に案内します。その後二手にユニコーンの角と金の魚を手に入れてください。私は不死鳥の卵を探します。それが一番早い。ユニコーンはどうやって捕まえれば？暴れやすい動物ですが、ウィッチャーなら何とかできるはず。あそこで走り回ってるわ。ほら、金の魚？釣り竿で釣ればよろしいのですか？いいえ、本物の魚じゃありませんよ。あれを見て、水辺の方に光が見えるでしょ。彼らは船から魚を取ろうとしてるの。あなたなら水中に飛び込んで見つけられるでしょ。金の魚にもユニコーンの角にもミルトンを探すためのヒントが書かれてます。魚と角を手に入れたら私のところへ。私は不死鳥の卵を探します。いいですね。さあ行って。
トンは国家を勇敢だ。ああ。もしくは国家。リンゴが使えるかも。それともお菓子とか。お前が処女のままならこんな苦労はしなくてよかったんだけどな。本気でまたその話を蒸し返すつもり？今ここで？チッ、驚いて逃げちゃうだろ。お菓子を試してみよう。いや、すまないが楽しみを邪魔させてもらうぞ。誰なの？ローチは人参が好きだが、ユニコーンにはどうだろうな。反則だわ。あんなの完全に反則よ。ルール違反だ。人参はどうだ。歯ごたえがあってうまいぞ。いい子だ。この庭園は広い。馬に乗った方が良さそうだ。遅いぞ。水中なら金の竿はすぐ見つかる。庶民の遊びじゃないんだぞ。おい、待て。止まれ。それがいるんだ。コーモラン島、どうぞこの貢ぎ物をお受け取りください。そして願わくは我らに慈悲深き目を向け、その秘密を明かしてください。月が天の道を巡るとき、この王国の君主たる我は好機の降り注ぐ時を待つ。良き者も邪悪なる者も別なく、我が眼前に王にふさわしき貢ぎ物と賛辞を。鍵だ。
結構よ。お言葉ですが、閣下。お黙りなさい。緊急の事情があるのです。すべての説明は後でします。しかし、ルール違反に。私がルールです。ゲラルト、やっと来ましたね。鍵とヒントを手に入れました。もう一つはここに。そっちを見せて。何かの暗号みたいね。水が流れて一日経って、お皿とウサギの頭があって、ゴーレムのお尻は土の上。水、火、皿を並べたらオンという字になりますね。ウサギのウに、ゴーレムのム、それに土で質、温室。天才ね。確かに庭園にはいくつかの温室があります。でも鍵付きの扉があるのは一つだけ。きっとそこの鍵に違いないわ。では温室を急ぎましょう。